皆さんおはようございます。ジャパニーズポッキャス with 花へお越しくださりありがとうございます。今回はぜひ朝に聞いてほしいエピソードです。朝やる気がない時、朝なんとなくしんどい時、またはもう今日は何もやりたくないけどなって思ってる時に、少しでも日本語を聞きながら元気が出るような、そんなエピソードにしていこうかなと思います。なので朝に取り入れるといい習慣なども話していこうと思います。皆さん今日は何時に起きましたか？また起きた時はどんな気分でしたか？朝は気持ちよく起きれましたか？気分すっきりしていますか？睡眠不足ですか？ちょっと風邪気味ですか？または二日酔いの人もいるかもですね。あとは今起きたけど午後2時だよっていう人もいるかと思います。どんな日であっても少しでも今日一日がいい日になってほしいですよね。いろんな日があると思いますが、少しでもいい一日になるように、朝のマインドとか、朝にやった方がいいこと、朝にはやらない方がいいことなどを話していこうと思います。このエピソードを作ろうと思った理由なんですが、朝は眠いし、だけどやらないといけないことがたくさんあるし、そんな時に日本語を学びながら少しでも日常に取り入れられるやる気アップ、モチベーションアップにつながるような、そんなエピソードがあったらいいなと思ったので、今回は朝のモチベーションという感じでやっていこうと思います。まず皆さん、朝起きて一番初めに言ってほしいこと、口に出してほしいことがあります。それは、今日は最高の一日になる。今日は最高の一日になる。これを声に出して言ってみてほしいです。で、こういうのも聞いたことがあると思います。またそんなこと言ってるわみたいなね。そう思う方もいると思うんですけど、私も実際にやってみました。今日も朝これを口に出して言ってみました。じゃあね、悪い気分にはならないです。絶対に悪い気分にはならないし、ネガティブなことを頭で考えていたとしても、なんか一瞬忘れるんですね。こんなことがあるかもしれない、こんなことが昨日あった。でも今日は少しでもいい一日になったらいいなということで、このフレーズを言うと、なんか気分が少しでも明るくなります。なので、ちょっとまだ眠たいなっていう日とか、なんか体だるいなっていう日はぜひ、このフレーズを一日朝の最初に言ってみてほしいです。今日は最高の一日になる。これをぜひ習慣化してみてください。で、こういうポジティブなフレーズを言った方がいい理由っていうのもあって、脳は朝ネガティブな情報を取り入れると、一日中ネガティブなことばっかり考えてしまうみたいです。なので朝に脳をポジティブな状態、ポジティブ思考にセットするのはめちゃくちゃ大事みたいです。なので皆さん、朝はね、ポジティブなことを考えましょう。声にして言うだけです。なので、今日は最高の一日になるっていうのをぜひ言ってみてください。では今から7つ朝やった方がいいことっていうのをお話しするので、皆さんもまだやってないけどできそうっていうのがあれば、ぜひ明日から取り入れてみてください。今起きたばっかりっていう人はね、このポッドキャストを聞きながらそれをやってみてほしいなって思います。まず一つ目、超簡単、誰でもできる。多分ほとんどの人やってるんじゃないって思うこと、それは水を飲むことです。一口だけ水を飲むではなくて、コップ一杯、結構多めの水を飲んでください。で、これはね、当たり前じゃんって思うと思います。寝てる間に水分補給ができないから、朝起きたら水必要でしょって思うんですけどね、意外と朝そんなに水飲まないっていう人もいるみたいです。皆さん今日朝起きた時は水飲みましたか？飲んでない方はね、ぜひそこから始めるといいと思います。で、朝いきなりコーヒーを飲んだり、またはエナジードリンク、レッドブルとかモンスターとか、それを飲むっていう方もいるかもしれないですけど、まずはお水です。人生の教科書1ページ目ですね。朝起きたら水を飲む。忘れがちっていう人もいるかと思うので、これを意識してやってみるといいと思います。
では2つ目、朝やるといいことは、散歩または太陽の光を浴びることです。散歩をしながら太陽の光を浴びるとか、またはちょっとベランダに出て太陽の光を浴びるっていうのもいいと思います。朝太陽の光を浴びる重要性っていうのもあって、朝太陽の光を浴びると、目に光を取り入れると、体が起きて、体の体内時計がリセットされて、体がね、あ、朝だ、起きなきゃってなるみたいです。そして夜になるとだんだん眠くなってくるみたいです。なので朝起きてもカーテンを閉じたままとか、一日中家にいがちって人は、朝起きた時、水を飲んで、まずはね、家の周りを5分でいいので散歩するっていうのがおすすめです。で、私もね、これは雨が降ってなかったらやります。本当に1分とか2分の日もあるんですけど、朝ちょっと家の周りを歩くだけでもう全然気分が違います。すごく眠たい状態で散歩して帰ってきたらもう体が起きてるみたいな、そのぐらい効果があります。なので、今日は休日だし、家でダラダラしたいって思う時こそ、一旦外に出て散歩して、で、帰ってきたらダラダラするっていうのがいいと思います。では次3つ目は、朝食を食べることです。皆さん、朝ごはんは食べますか？私はね、これ結構スキップしがちなんですよね。飛ばしがちです。なのでやっぱり朝は食べた方がいいんだろうなとは思いつつも忘れがちというか、まあ、いっかって思いがちなんですけど、やっぱり朝食は食べた方がいいみたいです。朝ごはんを食べることで、体にね、朝だよ、活動してねって働きかけることができるので、朝ごはんをしっかり食べた方がいいみたいです。で、ここで注意点なんですが、じゃあ朝ごはん何でもいいやと思って、バナナ1本とか、パン1個とか、これはね、ちょっと食べないよりはいいかもしれないですけど、避けた方がいい食べ方です。なんでかっていうと、朝にいきなり糖質、炭水化物とか糖質を摂ると血糖値が急上昇して、その後に血糖値がまた急降下します。そうなるとどうなるかっていうと、朝ごはん食べたのにめちゃくちゃすぐお腹が空きます。そしてめちゃくちゃ眠くなります。なので朝は野菜とかタンパク質を一緒に摂る。食べる順番としては野菜、タンパク質を先に摂ってからパンとかフルーツを摂るのがいいみたいです。で、これはもう本当にその通りだと思っていて、朝パンしか食べない日は午前10時ぐらいに眠たくなります。めちゃくちゃ眠くなります。で、すぐお腹も空きます。だけど朝ごはんに卵とか、ちょっと野菜、ブロッコリーとかを食べた日には、なんか元気も出るし、眠くならないんですね。なのでこれはめちゃくちゃ大事です。特にこれから学校行く、これから仕事っていう日は、平日などですね、野菜とかタンパク質を中心に、そしてそれらを先に食べるっていうのがめちゃくちゃ重要みたいなので、皆さんも意識してみてください。私はね、その高校生とか学生の時はもう朝はほとんどパンだけ食べていたんですよ。でも毎日死ぬほど眠たかったのを覚えています。で、毎日11時ぐらいになるとお腹が空いてっていうのをね、もう何年間も繰り返していたので、この情報を学生の時に知っていたらってめちゃくちゃ思うんですけど、なので皆さんもね、ぜひ気をつけてみてください。では次、朝やった方がいいこと、運動です。皆さん運動はしますか？運動好きですか？ジムに通ってますか？運動を朝にすると体が目覚めて、そして運動中余計なことを考えなくていいっていうのもあって、朝に運動するのがおすすめみたいです。朝に運動するとその後1日も集中力が高まったり集中しやすくなるみたいです。でね、ほとんどの人が思うと思うんですけど、いや、朝に運動する時間なんかないよって。ただでさえ睡眠時間も足りてないのにってね、思う人もいると思います。で、日本に住んでいたら、私はそんなに朝運動っていう時間を取らなくても、通勤で歩くとか、
あとは駅で階段を使うようにするなどをすると意外と朝運動できてるんじゃないかなって思います。で、普段車で移動する方だと家で、5分でも10分でも早く起きて少しでも体を動かす習慣を作るとその後集中力も高まったり脳も体もすっきりするみたいです。私はね、去年は朝にジムに行ったりしていたので、この朝に運動するっていう習慣はあったんですけど、最近はね、夜にヨガに行ったり、夜にピラティスに行ったりするので、朝運動する習慣がなくなってしまいました。なくなってしまったんだけど、やっぱり朝運動するのがいいって聞いて、家でちょっと軽く体を動かしたり、散歩長めにしてみたりっていうのをしています。もちろん毎日できなくてもいいんだけど、やっぱり少しでもね、1週間7日間あったら、3日はやってみよう、4日間はやってみよう。で、土日は休んでいっかぐらいに、自分のできるペースでやってみるっていうのがいいと思います。こういうのがいいよって言ってても、全員に当てはまる正解っていうのはないと思うので、自分のできるペースでやっていくっていうのがいいと思います。では次4つ目ですね。4つ目、朝にやった方がいいことは、朝に感謝することを書き出すとです。感謝ジャーナルって言ったりもします。これもさっき言った今日は最高の一日になるっていうのを口に出して言うと同じように、朝に脳をポジティブ思考にするっていう効果があります。朝に昨日あった感謝することを書き出したり、何でもいいんですけど感謝を3行ぐらい書き出すと、脳がポジティブな方、脳が自分がいいなって思った方にシフトするので、一日の満足度が上がるみたいです。なので朝にこの脳みそを自分でどれだけポジティブ思考に近づけられるかっていうのがすごく大事なことなんだなって思いました。朝に事件のニュースを見たり、世界で起こっていることのニュースを見て、ちょっと気分が落ち込む。または朝に SNS を見るとかですね。これはもう絶対にやめた方がいい習慣みたいです。朝はもうとにかくポジティブなマインドになるように自分で自分をコントロールしていく必要があるみたいです。なので皆さんもこれは気をつけて、そして朝に感謝ジャーナルをするの、おすすめなのでぜひやってみてください。私はね、これ朝にやった時もあるし、夜にやっていた時もありました。時間がないっていう人は夜にやって、それを朝見返すだけでもいいと思います。そうすることで少しでもポジティブ思考になるかなと思います。では次、朝やるといいことは未来を想像することです。で、ここで、何なんかまたもしもの話してるって思う方もいるかと思うんですけど、そうではなくて、現実的に実際1年後、3年後、5年後、どうなっていたいかなみたいなことを想像して、で、その未来に近づくために、今日の行動を決めるっていうのをやってみてほしいです。実際、今何をしたらいいかわかんないとか、何をやりたいかわからないから何をしたらいいかわからない。それでダラダラする、怠けるっていう人もいるかと思います。なので、実際まず現実的に考えて自分がどうなりたいかどうなれるかっていうのを想像して、じゃあ今日はこんなことをしていこうみたいな感じで逆算してね、やるといいと思います。皆さんだったら1年後には日本語がペラペラに話せるようになりたいとか、1年後には JLPT の N3 に合格したいとか、そういうゴールを明確にして、じゃあ今日は N3 の問題集1問解こうみたいな感じで行動できるかなと思います。なので朝これを考えるのが重要みたいです。なのでね、皆さんも朝のふとした瞬間に考えてみるといいかなと思います。では最後にやってみてほしいこと、それが呼吸法です。で、呼吸って思うと思います。呼吸そんなん何も意識しなくても、呼吸してるよ、息吸って吐いて別にやってるけど、じゃないと死んでるよね、みたいなね、そう考える方もいるかと思うんですが、この呼吸を意識してみてほしい理由なんですけど、ネガティブな時とか、ちょっとイライラしてる時とか、
怒っている時ってだいたい呼吸が浅いんですね。ネガティブ思考になっている時、そういう態度になっている時は呼吸が浅いです。なので気持ちを落ち着かせるために、リラックスするために呼吸に意識を向ける時間を作ってみてほしいです。で、いろんな呼吸法があるみたいなんですけど、やってみてほしいことは、4秒かけて吸って、7秒間息を止めて、8秒間かけて息を吐く。これをやってみてほしいです。息を止める時間が少し長いので、きつい方はもう少し短めにしてもいいと思うんですけど、ゆっくり呼吸をするだけでも気持ちがリラックスできたり、その後集中できるようになるみたいです。瞑想とかもそうですよね。呼吸に意識を向けて集中する。呼吸にだけ意識を向ける。そうすることで本当に集中できるし、リラックスできます。私も毎朝5分間だけ瞑想するようにしています。なので、例えば今日プレゼンがあるな、テストがあるな、面接があるとか、初めての日本語クラスで緊張するなっていう、何か緊張しそうな予定があるときは、朝、呼吸に意識を向けてリラックスして、一日を始めるといいんじゃないかなって思います。あとはそのプレゼンの直前に深呼吸する、ゆっくり呼吸する。数時間よりも吐く時間を長くすることでリラックス効果があるので、ゆっくりとした呼吸、深呼吸、そして吐く時間を長くしてみてください。以上が朝にやった方がいいことのリストでした。ここでやっていることもあるし、やっていないこともあるかと思います。で、何もやっていなかったっていう人は、まずは1個、1つだけ決めて、じゃあこれは今からやろうとか、もう今夜って場合は明日は絶対にやろうっていう風に決めて、1つだけやってみるといいかなと思います。では最後に朝はやらない方がいいことを少しだけ話して終わろうかなと思います。やらない方がいいことは明らかかなと思うんですけど、まず一つは SNS を見ることですね。インスタ、TikTok、その他いろいろあるかと思いますが、それを開いてちょっと確認っていうのも朝はやらない方がいいです。これも無意識に人と比べてネガティブ思考になったり、自分には必要ない情報が勝手に目に飛び込んでくるので、これはやらない方がいいです。で、あとはニュースをチェックすることですね。必要なニュース、絶対確認しないといけないことっていうのもあるかもしれないですけど、基本的にはニュースは、ネガティブな情報とか、人の目を引きつけるようなヘッドラインとか、本当にどうでもいい情報とかもあると思います。なので、そういうものを朝に自分に取り入れないようにした方が、一日がポジティブなまま、一日がいい日になるっていうのがあるので、朝のニュースチェックもあまりやらない方がいいみたいです。朝ニュースを確認する人はたくさんいると思います。でもそれが本当にいいことかどうかっていうのももう一度考えた方がいいのかなって思いました。だいたいニュースって1週間かけて同じことを言ってる時ありますよね。なので例えば朝ニュースをチェックした方がいいっていう派の人は、毎日ではなくて2日に1回、3日に1回だけチェックするとか、そうしても全然問題はないというか、取り逃している情報って少ないかなと思います。では次は、糖質だけの朝ごはん。パン、ご飯、あとはフルーツとか、これだけの朝ごはんもやめた方がいいみたいです。さっきもちょっと言ったんですけど、糖質だけの朝ごはんになると、すぐ眠くなるし、で、またすぐお腹も空いて、で、また食べ過ぎてっていう、そういうサイクルになるので、朝ごはんは食べた方がいいんだけど、できるだけ卵を1個食べるとか、野菜ちょっと食べるとか、日本だと朝納豆を食べるとか、味噌汁を飲むとか、そうやってる方も多いと思うんですけど、パン、ご飯、フルーツなど、そういう炭水化物だけ、糖質だけの朝ごはんにならないように気をつけてみてください。で、朝もう一個、やらない方がいいことというよりかは、こうなるとダメだよねっていうのがあって、それは朝のルーティンがないことです。朝、
毎回違うことをするとか、朝これをやるっていうのがない場合、その場合は達成感、朝にこれをやった、できたっていう達成感がないので、無気力になってもう何もやりたくないってなってしまう人もいるみたいです。なので朝一番に何かできたって思えた方が一日のやる気がアップするみたいなので、朝絶対日本語のポッドキャストを5分だけでいいから聞くとか、朝絶対体をストレッチしてから一日を始めるとか、何でもいいので、一つでいいので、朝のルーティンを決めてそれをやるっていうのがいいみたいです。なのでルーティンがないっていうのはやめた方がいいです。以上が朝やらない方がいいことでした。今回は朝やった方がいいこと、やらない方がいいことについてお話ししてみました。皆さんこのエピソードを聞きながら準備をしていたっていう方はもうそろそろ準備ができましたか？まだまだ全然メイク中とか、いやまだ何もしてないっていう方もいるかと思いますが、朝このポッドキャストを聞いてくれてありがとうございます。で、朝やった方がいいこと一つだけ取り入れてみる。やらない方がいいことは一つだけやめてみる。でするだけでももう全然いつもとは違う朝を過ごせるかなと思います。すでに朝のルーティンもあるし、やった方がいいこともやってるよっていう方はね、その調子で続けてみてください。今日朝すっきり起きれたっていう人も、まだまだ全然眠いんだけどって目をこすりながら聞いてくれている人も、または通勤通学中の人もね、皆さんの朝、そして今日がいい一日になることを願っています。緊張すること、嫌なことがあったら一旦深呼吸、息を吸って長く吐いてみる。そして日々いろんなことがあると思うんですけど、楽しいことに目を向けて一日を過ごしてもらえたらなと思います。では今回はここまでにしようと思います。皆さん最後まで聞いてくださりありがとうございました。では皆さん、今日も良い一日をお過ごしください。それでは、いってらっしゃい。